山明人とジャニーズ WEST 中間淳太のレコメン。文化放送からお送りしてますレコメン。さあここからですね、スマイルアッププロジェクトのキンプリの動画に関する話とかですね、あとはキスタマくんのですね、その言い方やめよ。キスマイの友森くんのお話なんか、間違ってはないよ。なんか違うかな。聞こえがあっちゃいないよ。やめろやめろ。こういう会社の1個前の CM のちょっとエッチな話から続いて聞くから余計になんか。ないよ。だってキンプリって訳してるじゃない、別にキスタマくんでもいいじゃん。いつかクレーム来たらやな。で、台本に書いてあるからしょうがない。お待たせしました。この後はキング&プリンス永瀬廉君のレディオガーデンです。文化放送からオンエア中、キング&プリンス永瀬廉のレディオガーデン。こんばんは、キング&プリンスの永瀬廉です。先日この番組で話した生姜焼きとマグカップオムライスの写真ね、ジャニーズウェブのブログに載せました。で、写真を見た方からリアクションいただいたみたいで、そう、マグカップオムライスの卵が固まらなかったのは、ケチャップライスの上にマヨネーズを塗らなかったから、ライスを詰めていなかったからなどのアドバイスがありました。どういうこと？ケチャップライスの上にマヨネーズを塗ったら、なるほどなるほど。ライスを、ちょっと潰すじゃないけど、そういうことすると大丈夫だろうね。でもアドバイスいただいたところで、別にしないけど、もう、多分。そう、あれから料理やってないもんだって俺あれから、一回も。あれからね。でも生姜焼きうまかったよ。ほんと何回も言うけど、こればっかりは。7万点ですもん。でもね、楽しかったですよ。階段登りましたね。人間としてのレベルの。てなわけで、今夜もレディオガーデン始めていきましょう。文化放送からあなたにお届け、キング&プリンス永瀬廉のレディオガーデン。文化放送からお送りします、キング&プリンス永瀬廉のレディオガーデン。リスナーの皆さんから届いた2つ目の紹介していきましょう。大阪府はみーちゃんさんからいただきました。レン君こんばんは。先日放送されたプレミアムミュージック特別編、明治ナイトはリモートで撮影された部分が加わっていましたね。複雑なフォーメーション5人抜きぴったり揃っていてとてもかっこよかったです。ここ数ヶ月で様々な番組でリモートでの収録が多かったと思いますが、リモート収録での出来事や感想などあればぜひ聞かせていただけたら嬉しいです。でもやっぱリモートやから音声のラグとかが多少なりともあるわけで、なおかついっぺんに話したら何言ってるかもわからん状態やから、で結構スマイルアッププロジェクトの一環で僕らグループとしても動画を何本か出したけど、なんせうちのグループには岸さんとショーがいるから、大変なわけですよ。普通にリモートじゃなくてもね。けどさ、リモートでやってて、いつもに言い間違いみたいな気づくんですよ、やっぱ。さすがに。でも、ごちゃごちゃになってるからもうすでにリモートで、元も時間差やし、だからね、突っ込むじゃないけど、そういうことをしたら、もう時間差なもんやから他のとこでも進んでたりみたいな、っていうのが嫌やったから、何個もスルーしたね。岸さんとショーの、そういう部分は。だからそれがすげえ大変やった、そういうのが。僕ら、キング&プリンスのゲーム、下手くそさというか、的なさ加減半端ないなと思いましたね、改めて。だからシンデレラガールのやつあったやん。ハッピーボーイ誰みたいな。あれ結果から言うと、繰り上げハッピーボーイっつって、最後までいかんっていうまさかの時点で陥ってたから、カイドになったのね。でさ、スタッフさんがもうそうなると思ってないからさ、こいつらマジかみたいな。だって、なんていうのな、そこまで難しくはないのよ、別に。落ち着いてやればね。本当は一発勝負やったけど別に何回か分けて撮影したし、でもできんかったから、半分ちょっとまでしかいかなかったの。そう一番盛り上がりそうなさ、最後の英語のフレーズを3単語までしか歌ったらあかんみたいな。日本語は何単語でも歌っていいけど、っていうゲームをしててんけど、で、最後の Always Makes Happy のハッピーを言えたら勝ちっていうゲームやったの。でそれで、最後の方すごいシンデレラガールって英語詰まってるからそこで盛り上がるみたいな、多分予想してたんでしょうね。そこさえもいかんかったから、多分ね、もっとね、
なゲームさせた方がいいと思う、キングプリンスには。叩いてかぶってじゃんけんぽんで精一杯と思う。ギリ頭使ってこのゲームっていうのは、しりとり。それがキングプリンスの原点だと思うわ。っていう感じかな、リモート収録は。楽しかったけどね。ならではのこともあって。続いてのお便り行きましょう。ラジオネームりさこさんからいただきました。千葉県中学2年生です。レン君こんばんは。先日放送された池上彰のニュースそうだったのかを拝見させていただきました。生レンレン、そして体台にスラスラと答えるレン君、ちょっぴり汗をかいているレン君を見れて、とても幸せでした。一方でレン君が当てられると、こちらまで緊張し、まるで授業参観に来ているような感覚になりました。最後におちょ言うレン君、かっこよかったです。1時間お疲れ様でした。これからも頑張ってください。そうそうそう、なんかめっちゃ呼んでくださるのよ。この池上彰のニュースそうだったのかっていう番組に僕。生放送すごい緊張するよね。だってさ、むずいやん、やっぱやってる内容って。テレビで見てる分にはすごいいいのやっぱ。出てないっていう気楽さもあるし、普通に勉強にもなるしね。社会情勢というかそういうのも知れるし。出てる側を一切気抜けない、マジで。そうでも、面白いね。やっぱ芸人さんってケンコバさんとかもそうやけど、普通に答えるだけじゃなくてちょっと笑いを加えた上でちゃんと答えるっていう、さすがだなって思うこともありますね。この番組に出させてもらうことで。ってな感じかな。この番組の感想は。続いてメールいきましょう。岐阜県はみーちゃんさんからいただきました。レン君こんばんは。いつもレン君の声に癒されながらニューラジオを楽しんでいます。メイジーナイト、もうすっごいかっこよかったです。メイキングも含めてかっこいいと可愛いが大渋滞でびっくりしました。あと6月10日の長さのつぶやきは何ですか？突然の自撮りだなんて、猿が目を隠している絵文字ですね。びっくりとキュンで死ぬかと思いました。大好きです。これからもキング&プリンス、レン君、ニューラジ応援しています。そう、突然の自撮りしたね。俺自撮りせんのよ。だから、なんかちょっと空いてたの。6月10日ね。で、その前にちょっと何日か空いてて、で、ちょっと、ごめんっていう。俺の優しさですよね。優しさっていうか普通に仕事してて、せっかく髪の毛もセットしててかっこいい状態だから、皆さんに見てもらおうかなと思って自撮りしたんですけど、難しいよね、なんかあれ。自撮りしててどこ見たらいいかわからなくない？内髪にしてさ、カメラの方を見るのかさ、画面の方を見るのかってすごい迷うのよ、毎回俺。だから今回は、間見ました、その中間。そう、だから、時間が出るところを見てました。それがポイントです。だから全然意味はないですよ、今回あげた自撮りだなんて。でも、ね、喜んでいただけたようで、あげてよかったなと思います。そうなんだ。すげえ、ね、自撮りメールもたくさん、自撮りどうしたのメールもたくさんね。でも、すごいね、俺が自撮りあげただけで、こんなたくさんの反応をくださるだなんて。でもあれでしょ、どうせ僕が毎日自撮りあげたら、多分反応が薄くなって、それが当たり前になってみたいな。ありがたみがなくなるでしょ、多分。もうやめとこうじゃ。頻度的にあげるのは。そう、たまにがいいのね、多分ね。わからんけど。そういうもんや、人間って。慣れって怖いやん。でしょ？こんぐらいのペースでいいのかもね。福岡県はミーティンさんからいただきました。先日、弱虫ペダルの共演者なるこくんがみんなで焼肉食べに行ったとレンちゃんのお部屋で2時間もお話したと SNS で話されてました。内緒と言われてましたが、話せる範囲で結構ですのでお話聞きたいです。また帰りは大量のチョコをレンちゃんからもらったと言われてたのですが、レンちゃんが大量のチョコをなぜ持っていたのか謎です。よかったらそのあたりも含め教えてください。なるこくんね。何話したっけな。そう、なんかなるこくんが思う役者って何なのかみたいな。あと、なるこくんが思うこれからの役者のあり方みたいな。熱いんだよ。なんかね、俺はその時眠かったからさ、ちょっと温度差がすごくて、そうなんだみたいな。なるほどねみたいな。多分そういうことをずっと2時間ぐらい話されてたと思うの、なるこくんは。けど俺は半分寝てたよね。俺その時すごい甘いもんにハマってて、多分普通にそれでコンビニで撮影終わり行って大量買いしてたと思う。
で、何日か泊まりやだろ、地方に。その時。そう、だから、ね、ホテルで食べる用の夜食として買ってて、で、そう、鳴子くんにあげたお裾分け、部屋で食いって言って。そう。だから、チョコをなんで持ってたかのっていうと、普通に部屋で夜食として食おうとしてたやつで、何を話してたかっていうと、鳴子くんが一方的に役者について話しかけられてた。そう、疲れてたのよ、私。自転車漕ぎまくってるから。でも、遅かったの。夜も。11時とか12時とか。明日も早かったの。っていうのが、すごい頭の中にあって、そう、役者のことを聞きながら、終わんねえかなと思いながら。いい話してんのよ。だから、もう、今のこの状態やったら、もう真剣にこうやって、目を見ていけてたけど、その時はさ、状況が状況でしたから、逆に言うともう一回同じ話をもう一回してほしいなっていうスタンスです。あと他に話したけど、あとは内緒です。はい。じゃあもう一つ行きましょう。奈良県はさやさんからいただきました。レン君、こんばんは。レン君は焼肉がめちゃくちゃ好きという話をよく耳にするのですが、私は焼肉には行く機会があまりなく、最後に行ったのは 4,5 年くらい前です。マジか。行こうと思えば行けるし、奈良県には焼肉屋さんがないわけでもないのになぜか全く行きません。そこで焼肉の夢を見ちゃうほど焼肉好きなレン君に連々的焼肉ポイントを教えてほしいです。好きなお肉、食べ方、焼き方など何でもいいです。よろしくお願いします。焼肉ポイント？じゃあ一つずつ行こっか。好きなお肉。もう僕は圧倒的にタンですね。タン元も好き。けどタン。普通のタンでいいと思う。十分美味しいから、なぜならば。食べ方っつったらもう、ネギと、いや、僕普通ですよ。だからネギを乗っけて、で、レモンにつけるっていう。焼き方は別に特にそれもないけど、まあでもタンやからそんなに焼かんでいいから、俺はそんな焼かへんから、ポイントじゃないけど、白ご飯は大盛りの方がいいよね。これが一番のなんならポイント。タンだけじゃあかんし、ご飯だけでもあかんのよ。プリキュアみたいな感じ。二人はプリキュアってあったの覚えてる？俺ちっちゃい頃見ててんけど、それ。俺が小学生ぐらいの頃ね。そんな感じ。どっちかが、かけてもわかんのよ。タンが、髪の毛短い方の、オレンジっぽい髪の毛の子で、白ご飯が、ちょっと長い髪の毛の、紫やったかな、髪の毛。ロングのヘアの子みたいな感じなの、俺の中で。すごいね、焼肉プリキュアで例える俺。なんで出てきたんやろ。だからもう、とりあえず簡単に言うと、どっちもかけてはいけないんだよ。焼肉で行くなら、俺的には絶対、白ご飯は食べてほしいなって思うね。東京来たら美味しいとこ教えますんで、メールください、ニワラジの方に。あ、そうそう、滝玉さんがね、そう、ガイさんからメールいただいて、すごいレン君のこと話してるから、聞いてみてくださいみたいな。で、僕聞かせてもうたんですよ。そうで、僕の話を結構長尺で話してくださって、感謝、感激、雨嵐って感じです、本当に。いや、すごい嬉しかった。で、そこで、セレはタンばかり食べるみたいな話もしてくださって、そんぐらい僕はタンが好きなんですよ。で、なおかつね、ちょっともうちょい裏話を聞くと、本当はもっとさらに長くの尺で、僕の話をしてくださってたみたいで、あらあら、タマさんと思いながら、あらあらと思いながら、嬉しかったね。大さんありがとうございます。教えていただいて。そうですね。質問や感想を伝えたいことなど、どんなことでもいいので番組宛てにメッセージを送ってください。宛先はエンディングで紹介します。それではここで一曲お送りします。King&Princeで君は綺麗だ。どうぞ。
瀬廉のレディオガーデン。今夜もエンディングの時間になってしまいました。ここで僕長瀬廉からのお知らせです。キング&プリズムのニューシングルメイジーナイトが現在発売中です。ドラマは美漫警察ミッドナイトランナーのダブル主題歌です。ぜひチェックしてください。長瀬廉が主演を務める映画弱虫ペダルが8月14日に全国公開されます。チェックお願いします。この番組は皆さんからメールを募集しております。質問や感想を伝えたいことなどどんなことでもいいのでメッセージを送ってください。メールアドレスはlen@jocr.net ren@jocr.net です。いよいよお別れの時間ですが、ここでこれの雑学メールいきたいと思います。京都府はハピネスカップさんからいただきました。H カップ。タンポポの川村さんが自分のことハピネスカップって言ってて、3問ごとに言ってたんですよ。先日のニワラジでマスクの女性が可愛く見えるっておっしゃってましたが、それにはちゃんとした理由があります。見えてない部分を脳が勝手に自分の理想通りに想像するみたいですよ。見えている目元だけを見て自分の理想の女性に変換してるんです。だから女性がみんな可愛く見えるんだと思いますよ。これ知ってたの？俺も。誰から聞いたんだっけな。やっぱ人間って都合よく、目元だけ見てその下を想像するって聞いたことある。これらしいよね。分かっててもね、見えちゃうしょうがないよね。はい、すいません。なんか家におったからこそ余計にっていうのもあるかもね。ステイホームしてたからこそね。そう、でも初めてじゃない？雑学コーナーでちゃんと俺も知ってる雑学来たの。そう、俺知ってるよ。でもハピネスカップさんですから、この人。そう。ハッピーですよ。またもうそっちの話しちゃったよ、俺。また、せーのの話。もうやめよう。ありがとうね。雑学メール。また待ってるよ、みんなをいっぱいね。さあ、てなわけで、今週もお相手はキング&プリズムの長瀬廉でした。それではまた来週。バイバイ。